写真拡大。阪神岩貞祐太投手、28が8日の広島戦、松田に先発も、4回5安打2失点で今季3勝目をつかむことはできなかった。一人一人丁寧に投げることを心がけていましたが、3回はもう一踏ん張りしなければいけない場面で、粘り切ることができませんでした。今日は特に先制を許してはいけない試合だっただけに、悔しいし、チームに申し訳ない気持ちです。3回2死満塁から長野に左前的自打を浴びて2点を先制された。5回からは2番手ドリスがマウンドに上がった。